はい、皆さんこんにちは。モータースポーツで仕事してるやつ大体クズ。たぶん見たことないんでわかりませんな。なんかこう挨拶を一発突っ込む。あ、マストの人でしょ。そうです。そんな感じじゃん。クズとするような挨拶を。わかりました。あのそういうことでね。そうですね。バルセロナ2週間行って、ね、スタジオに戻ってきました。はい、久しぶりのスタジオです。なあ、ケイスケ、帰ってきたね。待ってたろ。伸びしろですね。二人とも横に伸びましたね。太ったよ。本当太ったよ。また野菜生活に戻ってます。キャベツダイエットって、全部キャベツなんですよって言ってから、キャベツしか食べてないのかと思ったら、ご飯キャベツで変えるだけっていう、なんかぬるいダイエットなんで。何事もコツコツ。小さなことからコツコツコツ。こっちにも行かないって言ったんじゃん。さあ、やりますよ。まあそうですね、はい、そろそろ真面目に。まあ2019年のね、開幕前に、はい、いよいよ来週で終わりまして、はい、終わりました、はい、来週いよいよ開幕です。そうです、はい。まあ、F1 ライフのね、本体の方では、うん、テストの分析もしっかりとやり、またやってたね。見たこれ、これね、数字がわーっと入ってて、でも数字だけじゃなくてちゃんと視覚化してあるから見やすいでしょう。まあ、でも田中さんちょっと見ちゃったんですよ。前回ハンカットでね。見てない程度。見てない程度ね。田中さん頭痛くなるんで見ないんですけど。見んかい。見てへんのかい。もう数字見ると頭痛くなっちゃうの。でもほら YouTube に田中さん慣れちゃったから、はいはいはい、あの読めない。ぬるい方だけで、ね。もうぬるい方だけで。もう喋れと。喋って。今日もどうせ喋ってくれるんでしょうか。はいはい、なので田中さんは見てないですけど、はい、皆さんはよりね。そうですね。見て深く。深く F1 の間にいってらっしゃい。まあでもあれ見ると多分ね、もうある程度みんな分かってるんじゃないかと思いますけど、ここであえてね、そうです、まあくまでもあれはデータ上での、うもうでもあれ言っちゃうともうみんな分かっちゃうんで、もう意味がないですよね。もう行かなくて見なくてそうですね、僕もオーストラリア行かなくていい、うん、あのリバティから怒られちゃうから。お前これやったらやるな、レースやなくていいじゃねえかって。でもまあ本当にね、レースシミュレーションの数字をグラフ化すると、うん、もうレースやっちゃってますから、うん、バルセロナでレースやっちゃってるんで、まあでも実際にレースを戦うのは人間、ヒューマンですから、はい、で何が起こるかわからないっていう要素もありますからね。うまいこと言いますね、はい、まあ、そうですね、実践だから面白い。プレッシャーがかかって初めて実力が出るか出ないかですからね。ベッテルディスですか、それ。まあ、それはこれからのね。皆さんと一緒に開幕予想。あ、ケイスケ、ケイスケが大丈夫か、ケイスケ。やっとダメってことか、これ。ダメだったのはガスリーだぞ。よし、OK。ガスリー、プレッシャーかかってないのダメだったんですよ。そう、時間がないよ。はい、巻いていこう。巻いていこう。巻いていこう。じゃあ2019年開幕直前スペシャル予想第1弾。じゃじゃんじゃじゃん。優勝は誰だ。優勝は誰。いきなりこれです。いきなりこれですか。いきなり優勝予想。まあじゃあこれは、まあ、太郎予想からいきますか。まあもうこれはね、鉄板ですよ。鉄板ですか。もうガチ、もう間違いないです、まあ、世の中的には今フェラーリが速いっていう予想になってますけど、太郎外しません。優勝予想はダーン。ルルルルクレール。しばらくお付き合いくださいってテロップで言いますよ。ユキサオリじゃないですよ。ルルルルクレール、これ一択です。なるほど。じゃあこれシャルルルクレールが勝った場合は外れということでいいですね。じゃあ、シャルルルクレールが勝った場合は、交渉します。君ルルルだよね。ルルルだよねって優勝会見でね、うん、まあ、ルル違うよ、うん、違うよって、僕チャールズだよって言われたらもうアウトですね。まあアウトですけど、もうタロさんはもう単純にルクレール頑張れ。なるほど、うん、タロさんはそっちですか。タロさんは、はい、よく言われますけど、はい、よく言われるんです昔から、はいはい、だからもうそれでいいや。でそうじゃないですか。ちゃんと奥さんと子供もいますから。それフェイクだろうと言われてますけど。のタロさんは純粋に、まあ、盛り上がるだろうし、はい、開幕戦で一発ドーンと。なるほどね、うん、開幕何が起こるかわからない、はい、っていうのもあるんで、はい、もうタロさんの世代の開幕戦はもうアイルトン戦みたいなアルジなんですけど、はい、はい、もう90年だけですもんね、それ。1990年のフェニックスだけですもんね。まああの感動を再びっていう。ああ、うん、なるほど、うん、ちょっと面白いレースを誰かをぶち抜いて、うん、勝つわけですね、うん、勝ってほしい、いただきたいなっていう思いを込めて、はい、ルクレール、はいはい、まあ今後それに対して僕の真面目予想はデータ予想の予想はこちら、なんかセバスチャン・ベッテル選手。いやいやね、これはでも、うん、まあ、今の速さから言うと、まあ、フェラーリ速いのは確かなんです、確かに、うん、まあ、コンマ 2,3 秒ですよ、うん、言ってコンマ 2,3 秒の差だけど、うん、フェラーリが速い、その上でじゃあどっちが勝つかって話なんですよ、まあ、結局は。なるほどね、うん、確かにね、両方赤いですからね、どっちが勝つかって話で、はい、まあ、ほぼほぼ僕はイコールだと思ってるんですけど、イコールだった時に、うん、じゃあチームはどっち勝たせるんだと、うん、フェラーリの特性から言うと、うん、絶対こっちだと思うんですよ。よっぽどこの人が自滅しない限りは。ちょっと待って、俺の前を走ってても、俺は何か無線が入るわけ。そうです。
セバスチャンの方が早いよって入ります。あ、後ろペさん早いよ、はい、行かせてねって言うとダメなんだね。まあいいんですよ、今チームオーダー OK なんで。あ、チームオーダー OK、はい、まあ、でもそれはちょっと露骨だから、まあ、セバスチャンの方が早いよとか、ちょっとなんか温度上がってるよとか、あ、なんか突然ピットインするとかね、あ、謎のピットインが指示されることもあるんじゃないかなっていう気がします。まあ、ほっといても、うん、この人が勝つんじゃないかなと僕は思ってます。なるほどね、はい、データ上でしょ。いや、早いですよ、セバスチャン普通に速いし、うん、少なくともバルセロナの走りを見るとセクター2が速かった、この人よりこの人の方が。あ、なるほど。ということはちゃんと高速コーナーで車の限界を引き出せていると、うん、現状だから車、あの車にちゃんと乗れてるのはこっちです。なるほど、やっぱ長く乗ってるだけあってね、はい、だから、まあ、セバスチャンがとりあえず開幕戦は勝つんじゃないかなと。逆にここでルクレール語れると、うん、バー行かれるんで勢いに乗ってね、面白くなくなるでしょっていう話です。逆にね、はい、太郎さんとしてはこっちが面白いんじゃないかと思ったけれども、はい、抜きつ抜かれつしてほしいじゃないですか、うん、で他のチームが追いつけないってことはちょっとフェラーリ同士の戦いになる可能性もあるんで。なるほど。そうすると、うん、開幕戦はとりあえずセバスチャン勝っといてほしいな。まあ、100歩譲ってベッテルに譲ったとしても100歩も譲らないといけないですから。まあこれででもルクレールが2着で入ればフェラーリワンツーの開幕ってことです。そうですね、普通にあると思いますよね。それはそれで楽しみです。フェラーリ結構得意だから、それだけでもちょっと見たい、はい、楽しみだ。そうですね、はいですね、はい、はい、でじゃあ表彰台はどうなのかっていうのが次の第2弾の予想ですよ。はい、じゃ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 ん。ホンダ、レッドブルホンダ、まあトロロスホンダでもいいですけど、はいはい、ホンダの表彰台はあるのか。あるのか。まだこの第4期、僕第5期だと思ってますけど、去年から、はいはいはい、この今の F1 で表彰台ないわけですよ。今年ついにあるのか、あるのかどうか、はい、開幕戦でそれもあるのかどうかという予想が、太郎さんありますか。はい、じゃん、タッペ。タッペ3位。タッペ3位。で、なぜかというと、あのガスリーが意外に予選でいいとこ行っちゃうんですよ。あれみたいな。で、スタート、調子に乗って、空回りして、バーンってこうベッテルに挑んで、で、ベッテルあの性格だから、生意気なんだてめえっつって、2人でガッチャーンで、リタイアしちゃって、タッペ3位。でもこの2人、仲いいですよ。レッドブル系で、もともと。まあ、とはいえ、レース、あ、こいつやっちゃうから。でも、こいつもやる方ですからね。うん、だからガッチャーン。近づいても、これ、後ろからぶつけるタイプ。前にいてぶつけられることあんまないですよ。なんかこういうちょっと人波乱あって最終的に。あ、じゃあ実力で3位じゃないんですか。あ、違います。あの赤いところが残っちゃうんで、そうするとシルバーのところいるじゃないですか。お、シルバーが2番手だという予想なんですね、うん、シルバーの数字の赤い方必ず上にいるんで、44と77のどっちかってこと、うん、77、あのこの2人が潰れてた場合77は4位なんですよ。定位置です。もうなんかレースできちゃったんですね。タロワングランプリ終わっちゃってるんです。タロワングランプリではタッペン3位で4位が77。なるほど、はい、まあ表彰台ありということで。表彰台ありです。はい、はい、米田さんは。僕は、はい、こちらキャプテン。ない、ない、映ってないな。ない、まあ、ちょっと厳しい。立ってほしいですよ、うん、気持ち的には立ってほしいけど、うん、そんな甘くないかな、うん、まあ、特にその、まあ、テストの結果から、まあ、いろんな分析があると思うんですけど、まあ、一番立てない理由、順位的にはレッドブルの車ってまあ2番手なんです、うん、フェラーリの次なんですよ、うん、じゃあとバルセロナの時点ではね。バルセロナの時点ではね、うん、でもでもだってメルボルンって高速コーナーないんですよ。低速コーナーが速い方が速いんで、うん、メルセデスはバルセロナで低速コーナーが抜群に速かった、うん、ってことは、それは速かったというか、そこに合わせ込んだテストをしてるってこと、うん、いや、ことでもなくて、逆に高速コーナーでまだ速さが引き出せてなかった、うん、だからでもベースの速さはあるんです。なるほど。そう考えるとメルボルンはもともとレッドブル得意じゃない。あ、そうなんだね、うん、いい結果出したことないですレッドブル。あ、そうなんだ。でメルセデスも低速コーナーで速い、うん、この2つの要素を考えると普通にメルセデスが3位になっちゃうか、下手したらレース戦略によっては優勝争いしちゃうかなっていうところがあって、あ、まあ、そんな簡単に開幕戦から表彰台ってないんじゃないかなっていうのは僕の予想です、正直。なるほどね、はい、あと僕日曜日の夜の便で帰んなきゃいけないんで、うん、まあ、立たれると帰れなくなる可能性があるっていう。何都合俺都合でもホンダ関係者もみんなそうですから。あ、そう、日曜日の夜の便で帰るんで、もうレース始まったらもうみんな帰ることが頭いっぱいだ。そうですね、間に合うかなっていう、うん、まあ、全力で死ぬんだよチームの人はまあもちろんいますよ、残りますけど、まあ、例えば8号さんとか来ると夜の便で帰んなきゃいけない。ほら怒ってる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 夜の便で帰んなきゃいけない。で、まあ、そんなこともあり、あり、まあ、僕の都合で立てないっていうのは怒られますけど、うん、まあまあ、まあ、まあ分析した結果、はい、実力的にちょっとまだメルボルンに関しては厳しいかなっていう気がちょっとするなっていう。なるほど、はい、逆にこう予想しといて立てると嬉しいでしょ、うん、まあでもね、その積み上げてきた現実からこっちが出てきてるわけ、こう見てる人はもう客観的に好き嫌いとかでも
まあ、予想していけばいいと思うんで、まあ、気分ですよ、タラさんも気分ですか、まあ、特に開幕戦何が起きるか分かんないです、ね、分かんないですからね、いろいろ起きがちなサーキットですからね、うん、はい、で、3番目はででーん、中段トップはどこでしょう、中段トップいきますよ、タラさんの予想はじゃじゃん、みんな大好きライコネー、もうこれはもう願望です、好きなんですか、みんな大好きです、みんな大好きですよね、ライコネー、取材する人は好きじゃないですよ。もうだいぶ喋るようになりましたけどね。あ、そうなんだ。だ僕息子の方が好き。みんなね、ライコネンも無条件ですよ、ね。もう木に行ってつくと無条件で。なんかかっこいいみたいな。ライコネンが頑張ると、日本は盛り上がると思います。アルファロメオ、ザウバー行ったのに、うん、早いっていう、うん。もうエンターテインメント的に考えてもライコネン。もう一択です。まあまあ、それは分かりますよ、気持ち的に、うん、スター選手はそんなにいないし、うん、そういう意味でちょっとライコネン推し、データとか関係ないですよ、もう推しです気持ちでね、気持ちで、気持ちでライコネン、まあ握手会で3位ぐらいになるかもしれないですよね、握手会じゃないか、すいませんそうなんだけどCD100 枚ぐらい買われたらですねライコネン、そうそうそう、はい、僕はで、中段トップ、トップでーん、キャー、小松さんということでハース、小松さんのハースがいたね、すっかり忘れてた、ハース去年だってメルボルンは圧倒的に中段トップだったんですよあ、そうなんだ、で、今年のテストはドライバー地味なんだもん、地味ですよね、パドック歩いててもすれ違ってもいつも気づかないの足まったみたいな、あれどっちだっけみたいなデンバーグスーパースターですよ、マグヌセンなんて、あ、そうなの、石川遼、ゆず様レベルのスーパースターですよ、マグヌセンは一番パドック歩いても囲まれないんじゃない、気づかないの、普通のおじさんが歩いてるみたいなお父さんと一緒ぐらいですか、伝わんないですか、見た目が、そうそうそう、しかも言うことが地味なんですっごいつまんないんですよなるほど、ハース来ちゃいます、早いですこのハース、あ、そうなんだ、アルファロメオと一緒じゃないですかエンジンが、あ、同じですね、で、アルファロメオのがフェラーリ力入れてて早いんかなと思ったけど、うん、テストのタイム見るとこっちの方が早いですね、あ、そうなんだ、結局エンジン一緒だったの、一緒でした、一緒でした、はい、なんか違うかもみたいな、はい、音もあれは単純にハースが間違ってました、あ、音は違いましたけどね、うん、なんかあの空気抜けるみたいな、そうそうそう、シュイーンみたいな音しましたよね、うん、だからヨデルに言われて目つぶって聞いてたらハースだけは分かったんですよ、うん、なんか違う音が来たと思ってそれぐらい音がそうです、ね、ハース違うんですけど、うん、なんかいいですよきっとハース、なでハースが中段グループのトップに来ると、ストレート遅いんですよ、でもハースすっごい遅いです、あ、でもメルボルンは低速だからいけると、まあ、ちょっとそことは合ってないんですけどね、ダウンフォースが出ててドラッグがでかいんだと思いますこの車って、他より圧倒的にだからバルセロナでは速かったから、うん、もしかするとメルボルンは速くないかもしれないです、さっきのレッドブル論法でいくと、あ、なるほどなるほど、だからこの予想は外れる可能性もあるけど、でもキャー小松さんって言いたいじゃないですか、まあそうだよね言いたいだけですこのハッシュタグつけてツイートしたいだけです小松さんね、はい、日本人頑張ろうってことですね、うん、で、中段トップの予想はこれいいじゃないですか、これはいいけど、うん、俺たちのトロロッソ、トロロッソはどうなんだと、うん、トロロッソホンダは何位か、何位かついでに予想してください、はい、いきますよ、はい、いきますよ皆さん、いきますよ、タラさん表彰台に乗るとか思ってるじゃないですか、タラさん予想はじゃじゃん、もうコテコテです、良いスタートってことで、うん、まあなんかいい開幕戦だったよねっていうことで、うん、7位と8位と思いきや、うん、7位と滑り込み10位のダブル優勝、どっちがどっちなんですか、まあ、どっちがどっちはちょっと分かんないですなんとなく気分なんとなく気分良かったねみたいな感じですね、うん、なんか7、8だとちょっと行き過ぎじゃね、うん、みたいな、なるほどね、うん、中段トップってことですからね、9、10だとなんかそれもなんかでも中段トップ7位ですよ、そうだからライコネンじゃないですから7位やっちまったぜあ、誰か潰れるってことですね、あ、そうね、上の6台がライコネンが潰れたら7位と10位ですよ、まあ、ベッテルとガソリン潰れてましたからねってことは5位が中段トップライコネンですね、そうですね、そうそう、だからフォローありがとうございますまあでもこんな感じでダブル入賞、はいはい、上が潰れの7位10位ギリ、うんうん、ギリでダブル入賞して、うん、なんとなくそのテストを見てて、まあ、車は壊れないんじゃないかなっていう、はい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 、スピードっていうことじゃなくて、はい、終始安定して走ってくれるんじゃないのかなっていうところで、はい、走り切れば、まあ、7位おのずと開幕の、はい、結構トラブってましたけどねあ、そうなの、結構細かいトラブル出てましたね、そうなの、なんかいっぱい走ってたからいいのかなと思ったんです、そうでもない、まあ結構トラブってましたねなんだって、まあトロロスですから、はい、まあ7位と10位で、はい、いいんじゃねえのっていう、では私の予想がこちら、トロロは7番手、お、すごい、お、一緒じゃないですか、違います、チームとして7番手っていう意味です、14位13位、あ、なるほど、ポイント獲得はあるかなっていうぐらいの感じです、上が潰れてギリギリ、あ、まあそういう意味では一緒ですけど、7位はちょっと
行き過ぎかな。なるほど。じゃあ上が潰れればこのワンチャン順位が、ね、あ、それぐらい厳しい、何気に厳しい位置なんですね。まあだって結局さっき言ったハースとアルファロメオいるじゃないですか。いますね。ルノーもいるじゃないですか。レーシングポイントもいるじゃないですか。その中でググググググってなってたまたま7番手ぐらいです。下手したら9番手もあるし、うん、ただほら高さんみたいにテストのリザルトを深く読み解かない人は、うん、トロースが1位だって日があったじゃないですか。そうですね。もうそれだけで表彰台と思っちゃってるから。そしたらマクラーレも表彰台もそうじゃないですか。そうだから今年はどうなっちゃうのみたいな思ってる人も多分、まあ、あのワクワク感がいいんですけどね、いっぱいいらっしゃると思う、うん、まあ、そういう意味でこうなるんですけど、まあでも実際は実力的にはチーム力としては7番手ぐらい。まあでもなんやかんやアリーの7位10位っていうのはある、うん、十分ありえますよ。だから僕もポイント獲得はありって書いたんで、あ、まあ、でも厳密にはチーム力としては7番じゃないの。そうですね、この辺かな。あ、そうなんですね。高く見積もってね、そんな感じ。なるほどなるほど。まあまあでも十分期待できる期待できるかな。期待できるって言っとかないと期待できますよってでも米田さん言っちゃダメなんだよね。太郎は言ってもいい。そうだな、伸びしろですね。今が7番手ということは、まあ、伸びしろですね。はい、次